今日は一年で最も寒さが厳しくなる頃、大寒です。妙高市では調味料、かんずりに使う唐辛子の雪さらしが始まりました。雪の上にまかれた真っ赤な唐辛子。妙高市特産の調味料、かんずりに使う唐辛子の雪さらしが今日から始まりました。雪にさらすことで苦みがなくなり、まろやかな味に仕上がるといいます。今年は雪が少ないことからスキー場で行われた雪さらし。今日はスキー客も作業を体験し、およそ600キロの唐辛子を巻きました。初めてこの雪さらしをあれ体験して、あれなんか楽しかったです。It's beautiful. It's just a beautiful view and it's a beautiful festival.4日ほど雪にさらした唐辛子は麹や柚子などと混ぜて3年間熟成させ、その後かんずりとして出荷されます。